はい、どうも、ダルです。さて、今回ですね、ガールズガールズ×アイスクリームのですね、DNA のミュージックビデオが先日公開されまして、私もですね、感想トークね、ちょっとね、お散歩しながらっていう異例の撮影方法だったんですけれども、すいませんでした。でもね、出させていただきました。出したかったんでね。でですね、ここでね、ちょっとね、向き合わなきゃいけない問題があるなというふうに思いまして、正直、ガルサケ第3弾はきついよっていうところ。やっぱりこう、やっぱいいと思うんですよ。キラーコンテンツであると思います。ガールズガールズ×アイスクリームっていうのはね、やっぱこう、やっぱ成績的にもすごく伸びてるコンテンツですよね。LDH としてもね、やっぱりこう MV の再生回数とっても、やっぱこうみんなの評価とっても、盛り上がりとっても、やっぱガルサケっていうのはやっぱいいコンテンツだなというふうには思うんですけども、ただ、一応言っても、ガールズガールズアイスクリームっていう2つのグループのコラボなんで、擦ると良くないっていうのはやっぱ皆さんも想像つくかなと思うんです。やっぱこうもうね、ロックステディ、ザ・ファイネスと DNA とね、3つね、ミュージックビデオも上がってて、楽曲もあってっていうところなんで、正直次はないよねって思ってるんです、個人的にね。さすがにもう DNA までかなって。だってただでさえ DNA もザ・ファイネストとね、楽曲が似てるというか、まあそれは意図的なんですよね。ザ・ファイネストの方が評価が良かったから、 DNA でリード曲でしっかりとね、ガールズパワーを継承する意思をね、見せていきたいっていうようなところで DNA が来たんで、まあ、正直次っていうのは厳しいよっていうふうには思っているんですけれども、なのでまあこれからはね、ガールズガールズとアイスクリームとしてしっかりとお互いが自立していかなきゃいけない。でお互いが成長した先でまた次コラボやるっていう流れだったら、個人的には全然許容できるんですけれども、またね、要は半年とか3ヶ月とかね、1年経たないぐらいでね、コラボしますだったら、おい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 っていう風にはなるとは思うんですよね。まあでもね、要はロックスティディ、ザ・ファイネストっていうね、やっぱりこう、なんだろう、コラボ楽曲があって、めちゃめちゃ評価が上がった後に、ね、それぞれの作品とか見てみると、どうしてもね、作品の質が落ちるというか、ね、なんて言うんでしょうね、やっぱこう、みんなが見たいのってどういうものなんだろうとかっていうのがあるんでね、やっぱこう、明らかにやっぱこうコラボ楽曲の評価がいいのはもうわかるじゃないですか。盛り上がりがすごいのもわかるじゃないですか。それを引き継げてるかっていうと、やっぱこうどうしても引き継げてなかった部分があるので、やっぱこの後 DNA っていうところで、やっぱこう絶対注目されているんですね。今ガルサケっていうのは注目されたんで、圧倒的にやっぱこう DNA めちゃめちゃかっこいいんでね、この次をね、活かせるかどうかなんですよね。そこがね、やっぱ鍵になる、それぞれのグループで。で、みんながやっぱこう、よぎってるっていうのが今ね、一つになるのかなとか、一つになってくれないのかなとか、一つになった方がいいんじゃないのかなっていう、そこですよね。だから、僕はね、個人的に言うと、もうね、一つになってもいいっていうふうにも思ってるんですよね。やっぱ、明らかにね、一つになった時に、なんだろうね、アイスクリームでいるルイちゃんよりガルサケでいるルイちゃんの方が圧倒的にね、先導力があるんですよね。そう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 。なのでやっぱね、人数が上がると、そう、人数が上がると、女性グループって人数が上がると一人一人の魅力ってより際立つんだなっていうのが、正直今回の DNA を見て思ったんですよね。まあ MV の撮り方とか構成とかね、そういうのもすごく良かったからそう思えたんだろうなっていうふうに思うんですけれども、この感覚はね、正直ザ・ファイネストだったりとかロックステディよりもありましたね。だから今回の DNA っていうコンセプトとか衣装とか全てもろもろ相まってすごく良かったんだろうなっていうふうには思いましたね。なんかこうすごくくっきりはっきり一つになる未来が見えたというか、なるかならないかはさておいて、なんかね、一つでもいいなっていう、一つでのね、なんかこういろんな、なんかこう可能性が考えられるようなのがね、 DNA のミュージックビデオだったんじゃないかなと思うんですけれども、し一つにならない、今後一つにならないっていう選択を取るんであれば、まあそっちの方がもちろんね、濃厚だと思いますよ、もちろんね。もう濃厚だと思いますよ。でも、そういう風にね、一つにならないっていう選択を取るんであれば、やっぱりこう、ガールズガールズアイスクリームが、ちゃんとね、地に足立って、
それぞれでね自立していけるグループにならないといけないのかなって。だからああいう DNA みたいなかっこいいコンセプトをガールズガールズでもできる、アイスクリームもしっかりできる、まあアイスクリームはね結構できてる方だと思うんですよ。 IC Like That とかめちゃめちゃかっこいいからね、本当に楽曲として。だから特にガールズガールズなんじゃないかなっていう風に思います。うん、アイスクリームは元からね結構作品のクオリティも高かったんでね、うん、ガールズガールズがね結構やっぱりどうしても言われがちだったんですよね。かっこいい楽曲やってほしいとか、パフォーマンスもっと見せてほしいとか、ちょっとね可愛いに振りすぎなんじゃないかっていろいろ言われてたグループではあるので、やっぱこうここをねどう転機と取るかなんですよね。ガールズガールズもね5周年超えてやっぱここからが勝負、一番やっぱこうね年齢的にもねここが勝負なんですよね。ここでどこまでいけるかって言ったところなんで。でも正直ね LDH ガールズたち、要は EXPG のね女の子たちも夢を見せてあげなきゃいけないというか、なんだろう、希望を持たせてあげなきゃいけないってなると、やっぱりこう LDH のね今のこのこれからねガールズグループがやっぱどうしてもねアリーナツアーだったりとかドームツアーっていうものをやっぱ考えていかなきゃいけないんですよね。しっかりとそこはね夢を見せるためにもね、うん、やっぱこう存在感をねやっぱ放ってほしいと、うん、やっぱね今のやっぱこう LDH のガールズの雰囲気がどうしても地下アイドル集がすごいんでね、そうではなくて行ってほしいな、そうでなくなってほしいなって個人的に思うので、ってなるとやっぱ圧倒的な存在を放ってほしいってなったら、やっぱこう一つになるっていう方向性もありかなって思うんですよね。しっかりとね予算をかけていい作品作れてってなるんであればね、一つになるっていう選択肢も全然ありだし、なんだったら一つになってる方が盛り上がってるわけで、今回みたいにね、うん、っていう可能性は全然考えられるなって個人的には思うんですよね。うん、どうなんでしょうか。その方がねガール酒の子たちにもいいのかなって、やっぱより大きなステージでねパフォーマンスしたいっていう風に思ってると思うんでね、うん、ってなるとそうなのかなっていう風に思います。やっぱこうねどうしても今戦国時代であることには変わりないんでね、ボーイズもガールズもその中で存在感放つってなると、まあ別にね2代目 E ガールズになれというわけではないんですけれども、ねガールズガールズアイスクリームが一つになってね、ね、LDH ガールズ、ね、未来につなげていけるってなるんであれば、全然そっちの選択肢もありなんじゃないのかなっていうふうには個人的にはね、思っているんですよね。そうでないとするのであれば、お互いがね、もうね、やっぱこう、自立していかなきゃいけないし、存在感をね、放っていけるように、っていうふうに思うので、でもね、やっぱこう、どうしてもね、分散しちゃうんですよね。やっぱこうよくそれは良くないんですよ。要は今ってさ、ガールズガールズアイスクリームのファンがガチャンってなって一つになってドンっていうパワーを生んでると思うんですけれども、それがまたねそれぞれになるとそれぞれで分散しちゃうんでね、それがどうしてももったいないなって個人的に思うんですよね。やっぱどうしても今のねやっぱ LDH のね抱えてるファン数って限られてるのでね、やっぱこう一つになるっていうね未来が見えちゃったんだったら、もうそこにねかけてもいいのかなっていうふうにも気も個人的にはしますね。どうなんだろう、これすごく難しいんだけどね。でもガル酒だったんだったら全然ね一つになってもそんなねマイナスにはならない気がするんですよね。まあ大きなプラスになるかと言われるとそこはちょっとわからないです。プラスに運ぶこともあると思うんですけれども、でも、なんかこう雰囲気見てるとマイナスだけにはならない気がするなーっていうふうには思うので、だってね、よぎるってことはそういうことだからね。みんなが望んでるというか、あり得るんじゃないのかなっていうふうに思うってことはね。だからそれって、いわゆる心の準備はできてるっていう可能性もあるし、ね、圧倒的なパフォーマンスを見せて、ね、彼女たちがね大きなステージ踏んでいけることにねやっぱこれ以上の幸せはないですからね、そういったところもね考えてもいいんじゃないかなって個人的にはね思っておりますけれども、まあ、今回の DNA がすごくそれを考えられるだけ素晴らしかったんでね、なのでね、まあ一つになるなら一つになる、一つにならないんだったら本当にねこの次が勝負ですよって、お互いが自立して
ね、本当に歩んでいけるように次の楽曲でパンチかけないと、ね、やっぱこうやっぱ DNA で一つになった方が良かったよねっていうような感じに言われないためにもね、うん、次の作品が勝負かなというふうに思っております。はい、というわけで今回は以上になります。チャンネル登録、高評価、コメント願いいたします。また次の動画でバイバイ。All I want.